はい、静岡県伊東市八幡の健康スポーツ整体院院長の平原です。当院はですね、骨盤矯正、骨格の歪み、ずれ、また背骨の歪み、ずれなどを整体施術というものによって、患者様の、根本から、正すことによって、治癒能力っていうのを最大限に引き出すお手伝いをさせていただいております。今、ご覧のあなたは腰痛でお困りですか？それとも、肩こり、首の痛みですか？それとも座骨神経痛ですか？体が痛い、重いっていうのは気持ちまですごく落ち込んでしまったり、また、日常生活でも仕事上でもすごく不安ですよね。かくいう私も昔はすごい腰痛持ちでした。それを、整体施術で、今は見事に克服いたしております。できれば当院の整体施術によってあなたの健康の向上のお役に立てばと今思っております。一度ホームページなどもご覧になっていただいて、ご連絡、またご来院ください。お待ちしております。